こんにちは、豊田幸三です。レッスン動画シリーズご覧いただきありがとうございます。今日は、リクエストをいただきました。タンギングについて取り上げてほしい、ということで、タンギング、主にホイッスルの方ですね。フルートの方は、喉で区切るコフィングって別のものが出てきたりしますけれど、ちょっと今回から3回ぐらいにわたってタンギング、コフィングこのあたりについて、集中的に取り上げていきたいなと、思っております。で、リクエストいただいたのはそのタンギングの場所を、教えてほしい、取り上げてほしいということだったんですけれど、まずその前にこのタンギング、そしてコフィング、音を区切るっていうそのものについて、取り上げていこうと思います。で、今日は、タンギング、次回コフィング、そして、そのどういうふうにどの場所で入れていくかっていうのは、その次の回ぐらいの流れで、取り上げていこうかなというふうに思っています。まず今回のそのタンギング、ホイッスルにおけるタンギングですね。まずですね、このティンホイッスルという楽器、前回、カットとかタップとかロールとか指で区切る、装飾というのを、いくつか、取り上げて、実際すごいスピードで速いテンポで、装飾たくさん入ってっていう演奏を聴くとですね、まるでタンギング全くしてないんじゃないかなっていう、そういう風に、すら、聞こえる演奏も結構あると思います。なんですけれど、タンギングは実際には結構しています。もちろんスタイルによってタンギングが多いスタイルの人もいれば少なめの人もいるんですけれど、タンギングゼロっていう人は僕はほとんど聞いたことがないんですね。なので、とりあえず都市伝説のようにタンギングはしないんだ、代わりに指で区切るんだっていうのは、ちょっと僕の知る限りあんまりうまくいかないんじゃないかなというふうに僕は思っています。実際比べてみましょうか。タンギングなしで、弾いた場合とタンギングありで弾いた場合、今日の課題曲、ミストカバードマウンテンという、曲を取り上げます。ジグですね。ジュニア・クリハンというお亡くなった、フィドル、クレア地方のフィドルの方が作られたというふうに僕は聞いていますけれど、その曲の一部をまず最初にタンギングなしで弾いてみたいと思います。B メロもいってみましょうか。なんとなくこれでもいけそうな気がするんですけど、タンギングを入れてみるとどうでしょう。だいぶ変わると思うんですよね。リズムのキレが増すというかね、タンギングなしだと割とふわふわっとしてしまうと思います。で、これダンスの伴奏の音楽なので、このリズムのキレっていうのは一番重要なので、やはりタンギングは必要なのかなというふうに思います。では実際タンギングをどういうふうにしていくのかっていうところをに入っていきたいと思います。タンギング、小学校のリコーダーの授業なんかで教科書にも書いてあって、大体はですね、僕の子供の頃の話ですけど、僕が見た教科書では TU、TU、TU、TU って書いてありました。で、
もちろん間違いではないと思うんですけれど、僕がこのティンホイッスルを吹く上では、このトゥトゥっていうのはデフォルトとするにはちょっと強すぎるかなっていう印象があります。先ほど速いテンポでサラサラっと吹いてる、演奏がタンギングをしてるかしてないかわからないような演奏がたくさんあるっていう話をちょっとしましたけれど、つまりそれぐらいタンギングは自然に柔らかく入れてるということなんですね。タンギングの音を聞かせたいわけではない。タンギングを聞かせようっていうぐらい強くしてしまうと、こういう風になってしまいますけれど、実際にはもっと柔らかくて、さりげない感じなんですね。で、こういうタンギングの方が音楽的にもうまく流れができますし、テンポが速くなっていった時にタンギングが強いと、そのタンギングの時間っていうのがかかってくるわけですよね。そうするとタンギングが強ければ強いほど間に合わなくなってきます。タンギングの動作すら削っていかないと時間的に入りきらなくなってくるっていう風になるので、できるだけ柔らかくコントロールできるようにしておくっていうのが結構重要なんじゃないかなというふうに僕は思っています。で、このタンギング、実際には、舌で、空気の流れを区切って、シンプルに言えばそういうことになるんですけれど、これもいろんな方法があります。そのいろんな方法をあえて使い分ける人たちもいます。さっきの to っていう言い方で言えば do だったり do だったり、下の先を使ったり下の奥を使ったり、下をつける場所を変えたりして、それによってちょっとニュアンスが変わったり色が変わったりっていう、そういうのを使い分ける人たちもいるんですけれど、そういうバリエーション今あえて一切紹介しません。実際いろんな種類のタンギングを今この場でバーッと出されて、好きに選んでくださいって言われても多分選べないと思うんですよね。それを使い分けますと言われても、じゃあいつどのタンギングを使うんですかと、そういう話になってきてしまいます。で、実際に使い分けてる人たちっていうのはその長年の経験で、音楽のこういうフレージングだからこういう時はこういうのを使うっていうのを実際に自分の中で選んでるわけですけれど、このタンギングをこれから始めようっていう人たちにとってはちょっと情報量が多すぎてかえって不自由になってしまうと思いますので、まず僕が考える一番スタンダードなタンギングからスタートしてみたいと思います。僕がやっているタンギング、一番メインのタンギングっていうのは非常にシンプルで、上の歯の裏、これ上の歯だと思ってください。上の歯の、裏に下の先を当てて離すっていう、これだけです。という、これが一番、標準的なのかなというふうに僕は思ってますし、比較的自由度が高いかなというふうに思っています。強くもできるし柔らかくもできる。で、舌をどのように動かすかなんですけれど、この舌の位置とか、普段の会話をしている時の舌の位置とか、何もしてない時の舌の位置、それから舌の長さっていうのは、これ結構人によって違うんじゃないかなというふうに思ってます。外から見えないのでどういうことが起きてるのかってわからないですし、普段無意識の時に何か起きてるかっていうのは意外とわからないもんなんですね。人によってはぐっと歯を食いしばるように力が入っちゃってるっていう人もいますし、舌が下の方に落ちてる人もいれば、奥が上に上がってるとか、いろんなケースがあります。なので結構スルッとできる人もいれば、なかなか難しいって、自分の体が普段の、動きと違うので抵抗を見せるっていうケースも出てくるんじゃないかと思います。
なので、まずは、その動作を、ゆっくり確認していくっていうことが重要になります。で、これは指の時にもゆっくり動かしましょうという話をしましたけれど、舌でも同じことです。舌に力を入れて力いっぱいこういうふうにやるっていうんではなくて、舌もゆっくり動かしてあげる。で、このゆっくり動かしてあげるということによって自分の舌や口の動きがどうなっているのかっていうのを少しずつ観察して整理していくっていうことですね。これがすごく重要だと思っています。でしかもタンニングっていうのは舌の動きだけでは完結しません。必ず息とセットで動きます。息が出ていく、それに対して舌がどう動くかという話なわけですけれど、厳密には原理的には舌がこう息が出ないように蓋をしている状態、そこから開けて息が出るっていうことなんですけれど、この舌が息を塞いでギュッと圧力をかけてしまうと、開けた時に息がボンと飛び出したり、舌が早く動いたりして、基本的には、強く爆発しやすい状態になりますね。で、これはあんまり音楽的ではない、ことになりやすいので、あんまり僕は息に舌で圧力をかけるということをしないようにしています。つまり息はすぐ下の手前まで来てはいて、いつでも吐ける状態だけれど圧力はかけずに止まっていて、舌がゆっくり下に下がると同時にスルスルっと出ていくっていう、この舌と息のコーディネーションがうまくいくと音がきれいに出てくるという、こういう、イメージでタンギングをしています。で、この音の出だし、アタックというのはすごく大事で、音色の印象の、かなりのパーセンテージを決めてしまう、というふうに言われています。例えばいろんな楽器の伸ばす音を録音して、そして電気的に頭だけを切ってしまうと、その途中から伸ばしてる音を聞いた時に人間はその音が何の楽器の音か判断できないらしいんですね。これ不思議なんですけれど、それぐらいアタックの最初の音の出だしで音色を判断しているということは、このタンギング、この発音、アタック、あるいはアーティキュレーションって言ったりいろんな言い方すると思うんですけど、この発音が、綺麗でないとこの人の音は汚いという印象を植え付けてしまうことになります。逆に綺麗に発音できると、それだけ、その後がどうなっていようがこの人の音は美しいという評価になるわけですね。で、この音色がすごく好きな音色であるかそうでないかっていうのは、ずっとこの音を聞いていたいと思わせるかどうかの判断基準としてはもちろん大きいので、僕は結構この、発音というのは重要だと思っています。実際にそのゆっくり舌を動かしてどういうふうに練習するかっていうと、とてもシンプルです。本当に同じ音をっていうふうに、伸ばして途中で下に寄って区切ってあげる。で、このタンギングの前後できるだけ音をきれいにまっすぐ伸ばしてあげるとか、あとですね、その下で止めてるその音が鳴ってない瞬間をどれだけ長くするか、あるいは逆に短くするかによって音がはっきりするのか、レガート、つまり柔らかく曖昧に区切るのかが変わってきます。間を空けると開けないと
っていうふうに印象がだいぶ変わってくると思うんですけれど、だからはっきりさせたいという時に必ずしも強くしなきゃいけないわけではないということなんですね。特にそのアイリッシュの場合、はっきりリズムを出していかなきゃいけないっていうシーンはたくさんあるわけですけれど、その時に強くしなきゃって一生懸命思ってしまうと、それだけ無駄な動作が生まれて、時間をロスしてリズムに間に合わなくなってしまうっていうことがありますので、はっきりさせるっていうのはこの時間、止めてる時間のコントロールでも作れるんだということを、覚えておいてください。であともう一つタンギングについて、僕が気をつけていることは高い音を出す時ですね。高い音っていうのは、ホイッスルにしてもフルートにしても若干難易度が高めで難しくて、高い音を出すのに苦労するっていう人は少なくないんじゃないかなと思いますけれど、この高い音を出す時にタンギングに頼って出すっていうのを僕はしないようにしています。タンギングに頼って出すっていうことは、圧力をかけてホースを絞ってその勢いでドンと出して高い倍音ですね、高い音にしてるっていうことになるわけですけれど、それにあまりにも頼りすぎてしまうと結構音はすさんできます。汚くなってくる。でそうならないようにするために、僕はタンギングなしでも上の音が出るっていう前提を先に作った上で最低限、タンギングを添えるようにするっていうイメージにしています。もちろん、速い曲でパッと跳躍してっていう時に結果的に使われてるっていうことはあると思うんですけれど、使おうと思って使った時には大体はやりすぎなので、使わないタンギングはあくまで柔らかく、ハイトーンを出す、ための手段ではないという発想を持っています。そういう発想があるだけで割と高い音は柔らかく出ますし、タンギングに頼らないとそれだけ、自由度も高くなるんじゃないかなというふうに思います。では、今日の課題曲ミストカバードマウンテンをやってみたいと思いますが、まだこのどこでタンギングをするのかっていう話をほとんどしていません。これについても基本的にはほとんど大原則しか言えないんですね。全部必ずここでタンギングをするっていうのが決まってるわけじゃないですし、人によっても違いますし、あるいは演奏する人も繰り返すたびにちょっと違ったりとかっていうこともあります。なので、ちょっとそれについては、次の回に取り上げますけれど、今日はここでタンギングをしてるのかなっていうのを聞き取って真似するっていう、これもすごく重要だと思います。ここでタンギングしろって言われたからタンギングしましたではなくて、今こういう話をして、その後にそういう耳で聞いてみると、ここで確かに柔らかいけどタンギングしてるかもしれないなとか、ここはスラーでタンギングなしで続けてるなっていうのがだんだん、聞き取れるようになってくるので、まずはちょっとそのまま真似するっていう形で覚えてみてください。ではミストカバードマウンテン行ってみましょう。
ミストカバードマウンテンでした。この曲、今月7月ですね、発売になった新しい無印良品の BGM にも、入っています。僕のソロアルバムにも入ってますけどね。タンギングのお話をずっとしてきましたけれど、前回やったカットとの兼ね合いっていう部分もちょっと分かりづらいと思います。カットとかタップをするときには、基本は、その部分はタンギングをしなかったりします。なんですけれど、応用的にカットと同時にタンギングを入れたりします。で、今の曲の中でも時々していました。それについてはね、また、追って取り上げられるかな。だいぶマニアックになりますけれど、したりしなかったりする。で、逆にスライドっていうんですかね、スメアって言ったりしますけど、ずり上げるときですね。この時は必ずタンギングをしています。こんなところかな。というわけで、ホイッスルのタンギングについてお話ししました。この番組では、こんなテーマを取り上げてほしいというリクエストをお待ちしております。番組のこの YouTube のコメント欄でも構いませんし、この概要にリンクが貼ってある LINE 公式アカウント、そちらの方にお寄せいただいても構いません。よろしくお願いします。次回はフルート編、コフィングを取り上げたいと思います。それでは本日もどうもありがとうございました。バイバイ。